それほどでもないゲーマーチャンネル。ライブアライブトロフィーコンプ記念編。ライブアライブ、やっとトロコンしたのだ。総プレイ時間が30時間近く、思ったより長かったのだ。原始編のキングマンモー戦から4ヶ月、トロコンまで長かったですわね。ライブアライブをプレイしている最中にスト6が発売してしまったから致し方なしなのだ。でもトロフィーコンプまでプレイできて嬉しい作品だったのは間違いないのだ。僕はスーパーファミコン版は未プレイだったのだけども、リメイク版で当時の感動を味わわせてもらったのだ。ライブアライブはゲーマーとしてプレイしておいた方が良い作品なのは間違いないと思いますわね。間違いないのだ。それで今回の動画は PS4 版ライブアライブのトロコン記念動画なのだ。本当に良いゲームだったなっていうのをスーパーファミコン版未プレイだった僕が推す動画なのだ。がっつりネタバレするから、これからプレイを考えていて、ネタバレ外やなんとはブラウザバックをお願いするのだ。まだまだじゃ。大元であるスーパーファミコン版ライブアライブは1994年9月に発売されたゲームなのだ。往年の RPG 界隈でライブアライブの他にファイナルファンタジー6、マザー2、イーブの逆襲などがあるのだ。 RPG 以外だとかまいたちの夜、スーパードンキーコング、ボックマン X2、ドラゴンボール Z、スーパーブトーデン3など人気のある作品が多い年でもありましたわね。こう見るとこのラインナップの中で名作として残ったライブアライブは結構すごかったのだと思うのだ。そんなライブアライブが令和の時代に HD2D リメイクとして2022年7月に任天堂スイッチ版が発売。翌年の2023年4月に PS4、PS5、Steam で発売されたのだ。スイッチで発売して後からプレイステーションや Steam で発売するのにちょっと思うところがないわけではないのだけども、まあプラットフォームの多さは魅力の一つなのだ。人気のゲーム機でプレイしやすいのは良いことなのだ。ライブアライブはオムニバス形式という複数の物語を内包する作品になります。ゲームの中で時代や世界の違う複数の物語があり、最終的に一つの物語に集まる珍しい形になります。物語一個一個が直接的には関係ないのに、ちゃんと物語ごとにキャラもストーリーも立っているのがすごいのだ。基本どの物語も読み切りみたいな感じで短いのだけども、きちんと掘り下げればその物語一つでゲームができそうなほど魅力的なのだ。そんな物語が8個もあるから、贅沢といえば贅沢な作品なのだ。好みの差は出ますが、どの物語も馳せられる思いが生まれるのがすごいですわよね。あと、当時の RPG といえば、ドラクエみたいに完全懲悪者が主流で、悪を倒して正義を称える大団円が主だったと思うのだけども、人間の物語ってそればかりじゃなくない？と言わんばかりのストーリー展開がすごかったのだ。仲間が普通に召されてしまいますからね。人間が亡くなる描写には直接的な表現は少ないけど、生きて戦うというのは必ずしも喜びの感情だけではないはずだというのを強く感じられたのだ。スーパーファミコン版未プレイの人がプレイする場合、もしかしたらありふれた物語だと感じるかもしれないのだけども、時代背景を鑑みると、当時によくこんなうがったストーリーの作品出せたなと感動を覚えると思うのだ。この斬新さもライブアライブの大きな魅力の一つだったのでしょうね。今だと絶対できなさそうなものも多かったのだ。実際リメイク版で省かれた要素も多いそうです。これでもまだ省かれている要素があるのかと思うと、本当にすごいストーリーだったのだと感じるのだ。マザー2あたりもそうだけど、当時はストーリーに重きを置いた作品が多かった印象なのだ。 SFC の性能の限界もあり、グラフィックや演出よりかはストーリーに重きを置いた作品が多かったとのことです。演出に限界がある以上はストーリーで奥深さを出す。当時のライターさんの苦労が伺えますわね。ストーリーはそのままに、ハードの性能と HD2D による演出の強化によって当時の感動をダイナミックに蘇らせたリメイクライブアライブ。どうして僕は当時やらなかったんだ。純粋な心を持っているあの時期にこのゲームを、当時を知っている人だけがわかる感動もありそうなのが羨ましいのだ。先ほど挙げたように同年で人気のゲームが多く発売された時期なので、ライブアライブでなく別のゲームを遊んでいた人も少なくないと思いますわ。実際売上の数字にも出ていて、ファイナルファンタジー6が260万本の数値を出しており、ライブアライブは30万本ほどの売上だったそうです。しかも翌年にクロノトリガーが出てますからね。時期が少し悪かったのもあったのでしょう。お父さんかお母さんに好きなゲームソフトを1本買ってもらうとしたら、シリーズが続いているファイナルファンタジーや
発売前より話題が沸騰していた黒のトリガーを選んでしまうのは致し方ないと思いますわ。噛み合わなかったのか。しかし、スイッチ版のライブアライブは50万本売り上げてるそうですわよ。すごいじゃん。フルリメイクを出すという決定も、ライブアライブのファンの声がプロデューサーさんに届き、何度も企画を通すために奮闘されたとのことです。ライブアライブのリメイクは、制作陣の根強い情熱と、ゲームのファンの確かな愛で生まれたのでしょうね。情熱あふれるファンや制作陣のおかげで名作をリメイクしてくれたのはめちゃくちゃありがたいのだ。 HD2D という技術は本当に素晴らしい技術なので、この形でリメイク作が今後も生まれると嬉しいですわね。俺も成長したもんだ。ライブアライブはストーリーに重さがあるのも魅力だけども、戦闘システムやゲーム的なギミックも面白かったのだ。まず戦闘だけども、7マス ×7 マスのフィールドで行われる半シミュレーションバトルみたいな戦闘形式なのだ。チェッカーバトルと呼ばれる特殊なシステムですね。もしかしたら RPG にアクション要素を付け足す先駆け的なシステムなのかもしれませんわね。特殊な戦闘システムではあるけども、基本的にはレベルを上げて物理で殴るが通用するから、アクション要素が下手でも問題ないのだ。あとバトルがメインではないストーリーもあるのだ。バトルがメインでないシナリオもバトルがないわけではないんだけども、バトル要素はほぼおまけみたいな感じにはなっているのだ。 RPG なのにバトルがメインにならないと聞いて、プレイ当初は結構困惑したのだ。この形式で出そうとしたのはすごいですわよね。当時話題になったファイナルファンタジーも、ドラゴンクエストも、マザー2も、後に発売した黒のトリガーも、探索、エンカウント、バトルが基本でしたのに、その要素がないので出そうとした心意気がすごいですわ。その上、お金の要素もないから、アイテムや武器、防具を買ったり売ったりがない RPG ゲームになっているのだ。回復アイテムって用意されてるものだけとドキドキだったのだ。容量的に積み込めなかったというのもあると思いますが、宿屋とか武器屋とかもないですからね。当時の主流に乗らず、独自のシステムを作ったことには感銘を覚えますわね。戦闘ごとに HP は回復するし、技を使うのに必要な MP 的な要素もないから、のびのびバトルできたのが印象深かったのだ。毎試合全力で戦えたし、実際回復アイテムは余ったのだ。あとコーラの瓶がすごかったのだ。公式チート良いですわよね。ああいう要素大好きですわ。ラスボスすら雑魚になるから使わなかったけども、苦労して取得した回があったのは面白かったのだ。ありがとうキングマンモ。結構時間かかりましたものね。キングマンモ。あとトロフィー中としてトロフィー取得が時間をかけたらいいものだったのが助かったのだ。キングマンモーですらトロフィーでなかったのはびっくりだったのだ。幕末編の0人斬りや100人斬りとかもトロフィーではないんですよね。トロフィーでも良かったのではと思ったのですが、意外でしたわね。ゲームの仕様的に一度ミスると取り返しのつかないのが多いから、時間のかかるトロフィーが最終章に集まってたのは意図的なんだろうなとは思ったのだ。トロフィー中としてはありがたいのだ。2023年9月30日現在でプラチナトロフィー取得率が 15.8% ですので、トロフィー取得の難易度としては低いゲームだと思います。トロフィーが欲しい人にもおすすめのゲームなのだ。僕はトロコンまでにだいたい30時間ぐらいだったのだ。攻略サイトが見だったから30時間ぐらいだったけども、攻略サイト見てなかったらもうプラス10時間ぐらいはかかってたと思うのだ。アイテムの売買はありませんが、取得アイテムを掛け合わせる合成があるので、合成のパターンの網羅がありがたかったですわね。全くもってその通りだったのだ。ありがとう攻略サイト様、攻略してくれたプレイヤー様。でも、攻略サイトを見てもトロコンまで30時間というのは、そこそこのボリュームがあるゲームですわよね。確かに、ドラクエ11よりは時間がかかったのだ。トロコンが前提になりますが、ボリューム的にも物足りないと感じるゲームではないと思いますわね。トロコン以外にもやり込み要素多いし、一通り網羅しようと思ったらもっとかかるのだ。この隠し要素の多さをスーパーファミコン時代にやったのかと思うと、本当に驚きなのだ。令和の時代にリメイクされるのも、納得の奥深さですわね。というか、スーパーファミコン版当時に攻略サイトも見ずに隠し要素網羅できた人おるん？マジで多いよ。隠しボス、隠しギミック、隠しアイテム、バッドエンド、これだけでも多いですが、セリフのパターンも多いですからね。隠し要素の多さだけでも本当にすごいゲームだと思うのだ。開発から愛されているであろうゲームというのがよくよく感じられますわよね。そして
一番評価されるストーリーなのだけども、僕はカテネなしに素晴らしかったと感じたのだ。ただ僕は原作であるスーパーファミコン版を未プレイなので目新しさで楽しめたけども、もしかしたらストーリーの内容自体はどこかで見たことあるようなものと感じる人もいるかもしれないのだ。これは非難してるわけではないのだ。そもそも1994年のゲームだから、ライブアライブが似ているのではなく、ライブアライブに影響を受けたであろう作品が2023年までのゲーム史では多いのだろうという感想なのだ。ある意味で原点を改めてプレイさせてもらった感じなのだ。そうかもしれませんわね。ゲームに関わらず、勇者が魔王になる、AI の暴走、液体人間のような要素はどこかで見たような感じになるかもしれません。年代的には大体においてライブアライブが先でしょうね。メタ的な感想になるけど、このストーリーが平成初期に出たというのはすごいと思うのだ。やってなかったのがもったいねえと純粋に感じたのだ。原作のライブアライブを未プレイの方が、リメイクのライブアライブをプレイされる場合、どこかで見たことある、ではなく、ここから始まった可能性がある、と見てくれると感動が大きいと思いますわ。全く同意なのだ。ライブアライブに新しさを求めている人にはもしかしたら刺さらないかもしれないのだけども、ライブアライブは生きるというゲームタイトルにふさわしい人の感情と生々しさがあるのだ。このゲームをプレイしないでゲーマー人生を終えるのはだいぶもったいないと思うのだ。僕はライブアライブをプレイできて本当に良かったと思うのだ。ありがとう、リメイク制作スタッフの方々。ところで、ズンダモンはどのシナリオが好きでした？僕は西部編なのだ。サンダウンが流浪の旅をしている理由とか、マッドドッグとのやりとりとかすごい好きだったのだ。どっちもかっこよすぎ。サンダウンは元保安官という設定ですが、サンダウンが凄腕すぎて悪党が腕試しに来るから、治安を悪くしてしまう。だから自分自身に懸賞金をかけて、流浪の旅をする道を選んだ。ちょっとかっこよすぎて、何言ってるのかわからなくなりますわよね。自分で選んだ道だけど、流浪の旅で心身ともに疲れてしまっていたサンダウン。そんな中、西部編のシナリオを通してまたかつての熱を取り戻すのが熱いのだ。全てがかっこいい。ストーリーが終わった後に考えるマッドドッグとの関係性もまた熱いのだ。マッドドッグとしては決着をつけたいライバルだと思うけど、サンダウンにしてみれば流浪の自分を追い続けてくれる友なんじゃないかと思ったのだ。サンダウンもマッドドッグも譲れない道があるライバルだと思うけど、それでもいざという時は手を取り合って人を助けられる英雄なのだ。こういうの好きだろって言われれば、はい、大好きです。と答えるしかないのだ。アミはどのシナリオが好きなのだ？私は SF 編ですわね。キューブの可愛さとは裏腹に展開される疑心暗鬼に満ちた宇宙船の物語に生つばものでしたわ。初めてベヒーモスと遭遇した時は、声を上げてしまったのがいい思い出ですわ。ベヒーモス、ぬるっと出てきて怖かったのだ。あと、恥ずかしいことに終盤でダース5長の言っていた、お前のコーヒーが飲みたいな、の心情がよくわからなかったのですが、友人に解説してもらってようやく理解できましたわ。人間もロボットと同じじゃないか、というセリフの意味をすごく考えさせられましたわね。このシナリオの後だからこそ、キューブとオルステッドの会話での、機械だからこそ、というセリフも、意味が深くなると思いますわ。AI の暴走というシナリオは、現代では割とありふれた設定だと思うのだけども、ライブアライブの解釈の仕方は唯一無二だと思うのだ。人間を信じられなくなる可能性は、知性を持った存在なら起きてしまう悲劇なのかもしれないけど、それでもなお正しいと思う道を信じて進むのは、人間もロボットも変わらないというメッセージは胸に染みたのだ。最初にやったシナリオが SF 編でよかったな、と今では思うのだ。割とホラーなシナリオだったのにはビビったけどね。あの見た目の主人公でホラーという技じゃない。ベヒーモス以外でも、徐々に明かされていく AI の考えに恐怖を覚えましたよね。夢に出そうで怖かったですものね。今後 SF 編のスピンオフとか来るのなら、がっつり幸せな感じでお願いします。精進あるのみ。ライブアライブのキーとなるオルステッド。最初は座勇者という感じのかっこよさと安心感だったのだけども、まさかあんな悲劇の後に魔王になるとは。古いゲームだから顛末とかはある程度知ってたけど、いざゲームをプレイして目の前で起こると衝撃すぎたのだ。アリシアの誰よりもあなたを信じますから、あなたには負ける者の気持ちなんてわからないのよは驚愕したのだ。アリシアがスクエアさん大悪女と呼ばれる理由がよくわかったのだ。そりゃオルステッドもブチギレるよと同情してしまったのだ。僕でも迷わず魔王になる。きっと誰だってなる。
描写不足なのでアリシアの背景はつかみきれないのですが、それにしてもあの物言いは凄まじいキャラでしたわね。クリアした後でも、歌い装置のわがまま姫という印象が残ってしまいましたわ。アリシアへの不快感は原始編のベルの存在も大きいですわね。ベルはヒロインとして素晴らしいキャラでしたから、比較してしまうとどうしても、ね。ストレイボーもすごいキャラだったと思うのだ。承認欲求の塊みたいなキャラだったのだ。何を食べたらあの世で俺に詫び続けろなんてセリフが出てくるようになるのだ。ストレイボーがもし現実にいたら、フォロワーの数やいいねの数を気にしすぎる承認欲求モンスターになっている可能性が大きいですわね。アリシアとストレイボーという強烈で凶悪なキャラのせいなのか、僕は始終オルステッドが被害者にしか見えなかったのだ。いや、そりゃね、魔王として人類抹殺しようとしてしまうのは良くないよ。良くないけどさ、オルステッドは悪くないのに、あんな生産でエボの塊みたいなもの見せられたら、そりゃまあ、憎しみの名を冠する魔王にもなるよね。リメイク版ではオルステッド自身が憎しみに対して決着をつけられる展開があります。最後に自分の手で断ち切れた、というのが救いだとは思いますが、私はそれでもまだやるせない気持ちが残りましたわね。オルステッドは結局はそうなるしかなかったのでしょうか。安易でも良いから何か直接的な救いが欲しいと思ってしまいましたわ。一方的にやられたからって時代と世界を超えて人類虐殺は、まあ極端だったとは思うし、そんなことをした人間が救われてはいけないのもわかるけど、もうちょっと酌量の余地なかったんかな。オルステッドの顛末は一番ショックだったかもしれない。ネタバレで文章を見るだけなのと、実際にゲームを通して見るのでは感じ方が全然違ったのだ。オルステッドの声優である中村雄一さんの熱演も相まって、悲壮感がすごかったですものね。僕、ゲームにボイスがあっても基本は飛ばして文章をさっさと見る派なんだけど、最後まで聞かないといけないと感じたゲームハライブアライブが初めてなのだ。すごいゲームだと思う。本当に。終わりだ。今回ハライブアライブのトロフィーコンプ記念に僕のチラシの裏の感想動画だったのだ。もしライブアライブ未プレイの人が見てくれたのならぜひプレイすることを検討してほしいのだ。マジで名作。リメイクされる理由はここにある。やらないともったいないよこのゲーム。トロフィーの取得も難しくないので、トロフィーコレクターの方も一行してみてほしいですわね。トロフィー以外にもやり込み要素が多いので、RPG をコアにプレイされる方にもおすすめですわ。ぜひキングマンモーを倒してほしいのだ。僕と一緒に原始時代の厳しさを学ぼうなのだ。では今回はここまで。最後までご視聴ありがとうございましたなのだ。あの世で僕に詫び続けろ。それほどでもないゲーマーチャンネル。